寒いですね寒くないか、寒くないけど今日は長袖に帽子をかぶってみました。なぜ帽子をかぶったかといえば、あの今日ちょっと雨が降ってて前髪の調子が良くなかったのと、あといつもと違うメイクしようって言ってメイクしたらなんかちょっとうまくできなかったので、これちょっと隠しちゃおうかなっていう感じで帽子をかぶってみたんですけど、さて今日の動画は月刊森見登美彦というわけで、4月の森見登美彦さん紹介ということでですね、悩んだんですよ。4月といえば進級進学も控えてる、これ何度も言ってるな、ジュリエ春を迎えてね、いろんな出会いがあると思うんです。そこで読んでほしい本、森見登美彦選んだんだけど選べなかった、だから2冊持ってきちゃいました。今日は2冊、まあ、サクサクっと紹介したいと思います。それでは行ってみましょう。まずはこちらから、でねー、4畳半神話体系、たてててて、森見登美彦さんが好きならこれは外せないでしょうという1冊なんですけれども、アニメ化もされてる本になっています。そのくらいね、結構あの人気があるアニメも、あの原作のこの小説もすごくね、あの人気があるタイムループものです。簡単に言えば同じ時間を何度も何度も繰り返す、ちょっとねそういうファンタジー系の要素も入ってて、そういうのが好きっていう方にももちろんおすすめなんですけれども、主人公は冴えない大学3回生、結構いろんなことに対していろいろ不満、不平不満を言う主人公なんですね。俺の人生がねこんなめちゃくちゃなのはお前のせいだって友人に罵っちゃったりとか、気になってる女の子がいるんですよ。で、お友達がね、君のことを理解してくれてるのはあの女の子だけじゃないって言うんだけど、いや僕はあの子よりもっとなんかこうキャピキャピした女の子がいいみたいな、ちょっと照れ隠しで言っちゃったりとか、もうそういうはちゃめちゃな男の子なんですよ。物語のスタートはある日ね、京都にある下鴨神社の神様が、縁結びの神様と知られてて、その神様に会うところから始まるんですけれども、その主人公の気になってる女の子を誰かと結ばせる、その縁を結ぶ相手を主人公か主人公の友達かで選んでいるみたいな感じで言われるんですね。そしたらもう主人公、なんで俺じゃないんだみたいな感じになるじゃないですか。どうしても俺と縁を結んでほしいからみたいな感じで、いろいろその神様の弟子入りをしていくんですね。そんなとこからお話がスタートするんですけど、まあ、その中で神様、樋口師匠って言うんですけど、樋口師匠に無理難題な要求をされて、もうボロボロになりながら「なんだよこれ!」みたいな感じで生きてたり、そんなところから、まあ、物語はスタート、ざっくり言うとねスタートするんですけれども、ちょっとね裏に書いてある説明読みますと私は冴えない大学3回生、バラ色のキャンパスライフを想像していたのに現実は程遠い、悪友のオズに振り回され、謎の自由人樋口師匠、さっきの神様ですね、無理な要求をされ、孤高の乙女明石さんとはなかなかお近づきになれない、いっそのことピカピカの1回生に戻って大学生活をやり直したい、さまよい込んだ4つの平行世界で繰り広げられる、めっぽうおかしくてちょっぴりほろ苦い青春ストーリーということでね、もうこれ読んだらもう私の説明いらないんじゃないかっていうやり直したい、1回生からやり直したいって言ってどんどんタイムループして1回生からやり直していく話なんですけど、大学に入学してバラ色のキャンパスライフを送るためにサークル選びから失敗したんだと思って、いろんなサークルにねタイムループしていろんなサークルに入るんです。でもどのサークルに入ってもなかなかうまくいかない、それは全部悪友のオズくんのせいだなんて結構言ったりして、もう一回やり直す、もう一回やり直すって言ってやり直していくうちに、今までやり直してきた世界がどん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 つながっていって、最後にどうなるかっていうところがすごく見どころだなって思うんですけど、最初はすごく友達に対しても、お前と出会わなかったら俺の人生は最高だったよみたいな感じで言っちゃうような主人公がいろんな平行世界を体験してどう変わっていくのかっていうところにも注目してほしいところだなって思うし、今回ねこれを紹介したのはなんか要は物の考え方だなっていうのが
わかる。だからこれから新しいね、社会に出たりとか新しい学生生活が始まるって方たくさんいると思うんですけど、いろんなね嫌なこともある中で、自分の考え方次第とか捉え方次第で世界は変わっていくんだっていうのをこの本からすごく私は学んだので、ぜひそれを肌で感じて、読んで感じていただきたいなっていうポイントです。この主人公が最後に友達にかける言葉だったりとかもすごく涙流れちゃうそんな一冊なんで、ぜひ読んでください。そしてもう一つはこちら、ででーん、恋文の技術。こちらもこの後ろを読ませていただきますね。京都大学院から遠く離れた実験所に飛ばされた男が一人、虚しい思いを慰めるべく文通修行と称して京都に住むかつての仲間たちに手紙を書きまくる。文中で友人の恋人の相談に乗り、妹に説教を垂れるが、本当に思いを届けたい相手への手紙はいつまでも書けずにいるのだった、ということなんですけど、遠くに飛ばされちゃった主人公の森田一郎くんっていうのが主人公なんですけど、が今まで出会ってきたたくさんの人たちに手紙を送るんですね。例えば大学時代の同期、大学時代のクラブの先輩、研究室の先輩とか妹とか、あとかつて家庭教師をしていた先の男の子だったり、あとこれ作者も出てくるんですよ。森田一郎くんの友達で出てくるんだっけな、森田くんが森見富彦に手紙を書いたりしたりとか、そういう場面で出てきたりするんですけど、いろんな人に送る手紙の書き方っていうのが、その敬語の使い方だったりとか言葉の使い回しがすごく上手で、なんかここにも書いてある通り、意外に実用的って書いてある通り、確かに手紙の書き方の勉強になるなって感じもありますし、森田くんがいろんな人に手紙を書いて返事も返ってくるんです。でその返事でね、君の手紙の書き方こうじゃない、もっとこうした方がいいんじゃないみたいな感じで言われたりするんですよ。そうするとまた森田くんが2回目に出す手紙がまた全然違う文章の書き方で出すとか、そういうね一個一個出す手紙の書き方もすごくユーモアがあったり実用的だったりして面白いし、森田くんは別々の全然関係ないところの知り合いに手紙を書いているけれども、こう返ってくる返事とかを読んでて、だんだんその主人公が関わってきたいろんな人たちがつながっていったりとか、もうこれ一切説明文がなくて本当の手紙のやり取りしか書いてないんですけど、その手紙のやり取りで主人公がどんな人物なのか、主人公が関わってる人たちがどんな人物なのかっていうのがこう紐解いていく様もすごく面白いっていう意味で、まあ実用的であり読んでて面白い本だなと思います。でね、自分が好きな女の子にも手紙をずっと書き続けてるですけど、なかなか遅れずにいるっていうところで、じゃあ最後はどうなっていくのかっていうところにもぜひね、注目してほしいですし、これ普通に頭からザーって読んでっても楽しいし、時系列で読んでいくのも面白いなと思うので、1回じゃなくて2度3度読んでもいろんな発見がある面白い本かなと思います。なんか結構今はね、技術の進歩でメールとかSNS とかも活躍してる時代に、お手紙で心温まる本っていいなってすごく思ってて、これからね新しく出会う人もたくさんいると思うので、そういう一人一人を大切にしたくなる、そんな本になっております。ぜひ読んでみてください。というわけで本日はこの2冊を紹介していきました。もう大好きすぎるからこそうまく説明できないのがすごくもどかしいから、ぜひ読んでほしい。あとね、補足ちょっと忘れちゃったんですけど、こっちのね四畳半神話体系は、もしね本が苦手だなって人がいたらアニメから入ってみるのもいいかもしれない。ちょっとねやっぱタイムループものって文だと分かりづらいとこってあるじゃないですか、理解できない、そういう方はアニメから入ると分かりやすいかなって思うし、アニメから入って本を読んだらさらに理解が深まるかなと思います。そしてねこっち恋文の技術の本は夏目漱石さんの簡易なんとか忘れちゃったあるらしいの。夏目漱石さんのなんかお手紙のやり取りをしていく本があるのかな、確か。それを真似て書いてるらしくて、そっちも読んでみたいなと、私読んだことないんですけど思ってるので、ぜひねこれ読んで、あこういう文章の書き方とか好きだなって思った方は、夏目漱石の簡易
読んでみてもいいかなと思いました。それでは今日の動画もチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。